栃木市健康増進課の歯科衛生士です。皆さん、歯周病ご存知ですか？成人の約8割の人がかかっていると言われている身近な病気です。いつまでも自分の歯で元気においしく食べられるよう、歯周病やお手入れ方法を一緒に学びましょう。栃木さん、歯周病検診を受けたことはありますか？歯周病検診受けたことないし、歯医者は歯が痛くなったら行くところだからしばらく行ってないな。これは40歳で歯周病検診を受けた人の結果のグラフです。異常がなかった人はわずか 6% だけでした。たった 6% だけ？そうなんです。 94% の方は歯周病の改善のために指導や歯石除去などが必要という結果でした。それでは一緒に歯周病チェックをしてみましょう。当てはまる症状はいくつありますか？はい、やってみます。朝起きた時に口の中がネバネバするし、口をすると水に血が混じることもあるね。歯肉を押すと血が出ることもあるし、歯の間に食べ物が詰まりやすくなってきたかな。栃木さん、いかがでしたか？4個あったから歯周病ってことかな。そうですね、歯周病が進行している可能性がありますね。チェックがなくても歯周病の可能性がありますので、毎年1回は歯科検診を受けましょう。それでは栃木さん、歯周病の進行について見ていきましょう。自分の歯周病はどのくらい悪いのか気になります。歯肉の炎症が始まり、歯磨きの際に出血することがありますが、痛みなどの自覚症状はありません。炎症が進むと歯を支えている骨が破壊され、歯周ポケットが深くなります。食べ物が歯に挟まる、歯肉から出血、硬いものが食べにくいなどの自覚症状が現れてきます。歯を支えている骨が半分以上失われ、グラグラしてやがて歯が抜けてしまいます。わあ、歯がグラグラして抜けてしまうのは嫌ですね。ところで、あの歯の周りの黒い塊は何ですか？あれは歯石です。歯磨きでは取れないので歯科医で取ってもらいましょう。僕にもあの歯石がついているかもしれないですね。そうですね、歯周病は自覚症状がないので気づかないまま悪化し、痛みなどが出る頃には重症になっている怖い病気です。歯科検診を受けましょう。歯が抜けるのは怖いけど、まだまだ先の話かな。今日話ができてよかったです。実は歯周病は口の中だけでなく全身に影響する病気なんです。知らない。歯周病菌は血液に入り込み、全身を巡ると脳梗塞や心筋梗塞などの原因にもなります。でも歯周病が改善されると、さまざまな病気も改善することが分かっています。さらに歯周病を予防することは、これらの病気の予防にもつながります。歯周病の予防や改善するためのセルフケアをご紹介します。栃木さん、歯周病を予防するお口のお手入れを一緒にやってみましょう。まずは歯磨き前にお水でブクブクうがいをして、大きな食べかすを取ります。ではいつも通りに歯を磨いてください。おっとっと、こちらの模型を見てください。今の栃木さんの磨き方はこんな感じでしたね。これでは歯の根元や隙間に毛先が入らず磨けていません。ペンを持つように指先で持ち、小刻みに動かしましょう。根元に当たっているか鏡で確認しながら磨くといいですね。磨き忘れがないよう、奥から順を決めて磨くといいですね。すごい、歯がツルツルになりました。さっぱりしましたね。でもまだ汚れが残っている場所が実はあります。こちらのグラフを見てください。しっかり磨いたとしても、歯ブラシのみの清掃では歯間の歯垢は 60% しか取り除けません。そこで歯間ブラシや糸ようじ、フロスなどの清掃器具を合わせて使うことで、歯垢の除去率を 85% までに上げることができます。歯間ブラシは歯茎が下がり、根元に隙間がある方がこのように水平に出し入れをしてお使いいただきます。隙間の大きさに合わせて歯間ブラシを選んでください。
隙間がない方は糸ようじフロスが適しています。糸ようじ全歯用は歯の間に合わせてゆっくり沈めて歯の間の両面をこすって引き上げます。糸ようじ奥歯用は左右に振りながら沈めていき歯の両面をこすって引き上げます。フロスはご自分の中指に巻きつけて人差し指と親指でピンと張りジグザグに動かしながら沈めて両面をこすって引き上げます。これ毎回やるのは大変だよね。お昼は時間がなくて歯磨きもできていないのに。それではお昼はブクブクうがいだけでもやってみるのはどうですか？うがいならやれるかな。僕の歯周病を良くするにはどうしたらよいかな。理想は毎食後の歯磨きです。栃木さんの場合は朝は歯磨き、お昼はブクブクうがい、寝てる間は唾液の量が減るので歯周病のリスクが高くなります。夜のお休み前の歯磨きは丁寧にされて歯間ブラシも使ってみましょう。わかりました。お昼のうがいを取り入れてみます。夜も時間をかけて歯間ブラシもやってみるよ。健康でいたいからね。栃木市では20歳から70歳までの5歳刻みの年齢の方に歯周病検診の受診券を送付しています。お口の健康状態を知り歯周病の早期治療と予防に役立ててください。いいことを聞きました。今年ちょうど50歳なので早速予約をします。歯周病は一言だと思っていたけれどとても身近な病気だと知って大変驚きました。毎日のお手入れとプロのケアを続けていつまでも美味しくご飯が食べられる健康な生活を送りましょう。早速歯医者に行っていつまでもイケメンでいられるようにアドバイスをもらってくるよ。